これはもう最高。こんにちは、とばらぐです。今回もですね、ちょっと面白いアイテム見つけてしまいました。これめっちゃ良くないですか？こんな感じで、パカッとね開けるとディスプレイがついていて、そのままねこの筐体のままロックマンとかパックマンとか、その他スト2だとかいろいろねそういうゲームができてしまうっていうアイテムなんですね。これこの間ねニューヨークに行ったんですけど、その時にね日本に帰ってくる空港の中でちょっとしたお店でね見つけてしまって、これなんだみたいな。で結構いろんな種類あるんですよ。パックマンとロックマンだけじゃなくていろんな種類がバーって陳列されてて、うわめちゃくちゃ欲しいみたいな。とりあえずこれ55ドル、日本円で7、8千っていうところで、思わず買ってしまいましたね。中をチラ見してみるとこんな感じです。うわめっちゃ可愛いんだけど、これパカッパカッとエミュレーターを使えばいいじゃん、実機で遊べばいいじゃん。はいはいわかるんですけど、やっぱこの筐体の可愛らしさ、ちょっとねゲームボーイミクロみたいな感じでつい惹かれちゃうんですよねっていうところで、今回ねこちらどんなタイトルが揃ってるのっていうところとか、あと日本でね売ってるのは見たことなかったんですけど、ちょっと調べてみたら日本でも買えそうなので、簡単にねどんな感じなのかみたいなのをちょっとこの動画で紹介していこうと思います。それでは早速いってみましょう。という感じで開封しました。めちゃくちゃ筐体可愛いんだけど、パッケージで見るだけだと全然ねイメージなかったんですが、これロックマンとパックマンでサイズとかこのボタンの数とか全然違うんですね。すご芸が細かい。ちょっとねいろいろと触っていく前に、これはそもそも何なのかっていう話をすると、これはねマイアーケードっていうカリフォルニアに拠点を置くレトロゲーマー向けのハードウェアメーカーが出している、携帯ゲームコンソールっていう感じですね。往年の人気タイトルの公式ライセンスを取得してゲームセンター風の筐体とかポータブルゲームを展開するメーカーっていう感じです。結構ねいろんなタイトルがこの筐体別で揃っていて、このストリートファイター2だったりスペースインベーダーとかね、あと地味にやってみたいなこのオールスタースタジアムっていうやつでいろんなねゲームが遊べるみたいなんですけど、こんな感じでいろんなタイトルが揃ってるのが楽しいですね。なんとなくゲームボーイミクロで遊ぶファミコンミニのソフトみたいな、そういう集める楽しさがあります。これ全部買って並べたいもんな。で日本でもなんとなく見たことあると思うんですけど、こういうねミニアーケード的な筐体も売られていたりします。特にパックマンとかこれ実寸大のこのなんていうんだろうジョイスティックでこのね筐体で遊べるのはすごく楽しそうですね。どっちかっていうとアーケードタイプの方がいろいろある気がしてて、ストリートファイターも一人用ではあるんですけど、このね筐体で遊ぶことができるみたいです。単なるエミュレーター機じゃなくて、このそれぞれタイトルに合わせて集めたくなる筐体っていうところが魅力的で今回購入してしまいました。さっきも言った通りいろんなタイトルが空港で並んでたんですけど、この2つを選んだ理由としては、パックマンはまず僕スマブラでよく使っているキャラで、サブキャラなんですけど一応 VIP の魔境っていうところまでねのし上げていたり、ロックマンに関しては携帯のアプリのゲームが昔あったんですけど、それで1から6までしっかりとガラケーでプレイした思い出がありまして、それで懐かしくて購入しちゃったっていう感じですね。両方ともね一応スマブラにいるキャラです。で筐体を見ていくんですけど、筐体はこのカサカサとしたよくある感じのプラスチックっていうところですね。スイッチとかのコントローラーとかの素材感に近いような印象です。でパックマンに関しては表面が黄色で、こうやってね上側を見ていくと背面が黒っていう形になってます。サイズ感は意外と大きい気がしてて、手元にゲームボーイミクロがあるんですが、ゲームボーイミクロとサイズ感を比べると
このぐらいのサイズっていう感じですね。で十字スティックと 1P2P が選べる。そして前面にはモノクロのねスピーカーが備わっていて、上は電源、明るさ、モード選択、クレジットみたいな、あと音量のねボタンっていう感じですね。で下を見ると USB-C の充電ポート、そしてイヤホン、これはちょっと嬉しいですね。イヤホンのポートがあります。でやっぱり気になるのはディスプレイのクオリティ。よいしょ。はい、こんな感じで 2.75 インチの液晶ディスプレイを搭載しています。ちょっとね実際電源入れてみようかな。電源をつけたいんですけど、一応ねバッテリーとかは入ってなくて USB-C の電源供給か、ここに単3電池4本を入れるっていうスタイルっぽいんですけど、多分ここなんだけど全然わからない。ユーザーガイド日本語でも書かれてます。これ日本でも販売予定なのかな。ちゃんと日本語で書いてあるんで、もしかしたら日本でも近々販売されるとかなんですかね。楽しみ。おそらくネジ穴ですね。多分ネジ穴だった。はい、こんな感じですね。このディスプレイ面はねプラスチックなのでちょっと傷がつきそうで怖い。これと同じような感じで傷がつきそうなんですが、カチッとつけると、おーすごい、ちゃんとオンになりました。これめっちゃいいんだけど、ディスプレイ懐かしい。こういう発色するやつ最近あんまり見ない気がする。この感じの発色。ディスプレイも一応3段階で発色してくれます。すごい。ここでもコインを投入したのと同じことになるんですね。おーすごい、意外といい音。意外といい音です。いやちゃんとでもパックマン自体はねプレイしたことないんですよね、あんまり。どんぐらい、やばい来たぞー。うふ、こいつらを全部倒せば確かいいみたいな感じだったっけ。やばい、変なところから。これ全部食べるのがいいんだっけか。やばいやばい、あ、むずすぎる。一面からむずすぎます。ちなみに重さは単3電池4本込みで 254g って感じですね。そこそこ重たいかなっていう、持っててこのなんかずっしりしててこのね持ちやすさとかあるんですけど、若干重いかなぐらいな感じ。これ78だもんな。カセット入れても 100g 以下で遊べるっていうところで比べるもんではないと思うんですけど、こっち系のねゲームっていう感じですね。一応さっきも言った通りタイトルごとにデザインとかボタンの位置とかも全然違うみたいで、その辺芸が細かいですね。使い回しとかするんじゃないんだって感じなんですけど、背面とかはだいたいね同じような感じなんですが、色もちゃんとロックマン仕様になってるし、これボタンもねちゃんとこの十字キーと A と B、ファミコンみたいなスタイルになってますね。でセレクトスタートがあって、割とこうカチャカチャするタイプのやつです。子供が寝てたら隣では遊びづらいかなみたいな、そのぐらいの音ですかね。表面はロックマンのこの初代というかファミコンのモデルが描かれていて、なんだっけな、こういう敵の能力とかをコピーしながら進めていくんですよね確か。懐かしい。ロックマンもめちゃいい。これロックマンの12345が全部揃ってます。これ最高じゃない？全部遊べるし、なんかこのスクショのロックマンの位置もしっかり固定されててこだわりを感じるし、これはすごいわ。初代だけだと思って買ったんですけど6まで全部入ってるっていうのはめちゃくちゃこれで遊びありそう。最高。とりあえずどんなもんなのか。いいっすね。どうやんだっけこれ。これでなんかコースを選ぶんだっけ。これは敵なんですよね。カットマン。これをクリアするとポイントがこんな感じでもらえるよみたいな。結構ヌルヌルだ。やっぱねこの筐体にしてもね新しいので。やばい、どうすんだっけこれ。緊急空中回避。こういうことだ。やばい、弱 A しか出ない。弱 A しか出ないです。これむずいぞ。上に向けて打つとかもできないのか。この当時のロックはむずすぎ。
僕ら世代で言うと結構ロックマンエクゼのイメージが強いと思うんですよ。なんですけど当時はこういう横スクロールアクションだったわけですね。いわゆるロックマンゼロみたいなそういう系統のゲームです。上に向かって打てない。これで1の1だからむずいよな。なかなかちょっとずつ上手くなってます。ダメだ。はい。でこれ意外とこのストラップね最初からちゃんと巻きつけてくれてるんですけど、これもちゃんと色がそれぞれね違いますね。面白いわ。パックマンと比べるとパックマンはね筐体が長いんです。ディスプレイがね横じゃなくて縦なのでその違いがあるのかな。この辺の細かさはさすがアメリカのオタクたちが作ったっていう印象ですかね。ちゃんとこれなんか採算度外視じゃないけど売るというよりも楽しむために作ってるみたいなところがありそうです。はい、というわけで今回はマイアーケードのパックマンとロックマンを簡単になんですけど紹介してみました。やっぱいいですねこの筐体。なんかねすごい、筐体デザインもすごい可愛いしギリギリ持ち歩けるぐらいのサイズなのでこう持ち歩いてねいろいろこうプレイしてみるんですけど、このパッとすぐにね取り出してなんかもう何もせずこのまま遊べるっていうのは意外と楽しくてですね、結構もうパックマンも3万点ぐらいまで出せるぐらいね結構やっているので、どんどんこう自分のスコア上げていきたいなっていう感覚があります。最近のオンラインゲームとかと違ってなんかスコアで争うみたいなそういうのはなくて本当に自分自身との戦いみたいなところではあるんですけど、それがゆえのねなんかシンプルさですごいハマっちゃう感じがありますね。正直なんかガジェットとしておすすめとかそういうものではなくて、ちょっとなんかレガシー感というか自分の中のねこの時こういうのプレイしたなとかそういうのをちょっと思い返すアイテムとしてすごく楽しい感じですね。やっぱり価格が1万円以下っていうところで若干のチープさは感じるんですけど、そこがまた味になるしちょっとね持っていたいみたいなそんな感じのアイテムだと思うので、気になった人は是非 Amazon とかでチェックしてみても良さそうです。というわけで今回はこの動画終わりにしようと思います。トバログではこの動画の他にも普通にねガジェットのレビューとか、ルームツアーとかそういうのをしているので是非他の動画もチェックしていってください。それでは次の動画でお会いしましょう。トバログでした。